ようこそ深い森の奥、珍しいお客さんね。悪いけどここから先では森でのマナーがあるの。袋が知らせる、客が来たと、袋が知らせる、何かが始まる予感。ラウラウ何が見たいの、ラウラウあなた次第。悪いけどここではあなたは招かれざる客なの。袋が知らせる、客が来たと、袋が知らせる、何かが始まる予感。ラウラウ何が見たいの、ラウラウあなた次第。悪いけどここではあなたは招かれざる客なの。袋が知らせる、客が来たと、袋が知らせる、何かが始まる予感。袋が知らせる、客が来たと、袋が知らせる、何かが始まる予感。何かが始まる予感。何かが始まる